sense of beauty, a sense of wonder, a sense of humor. This is making sense. 皆さんこんばんは、清水美智子です。三谷幸喜です。この間、はい、私徹子の部屋に出てきたんですけど、また？またですよね。本当もう10回目だって。すごいですよね。タモリさんに次ぐ本当ですよ。頻度じゃないですか。まるで、うん。それで、うん、黒柳が大変喜んでまして。大丈夫だ、なんとかなるっつって、あんまり下調べとかね、なんかそんなのいらないみたいなこと言ってますっつって、うん、で大変とにかく喜んでますんでって言ってくれて、始まる前にね、うん、で実際さ、あの始まる前も終わった後もものすごく喋って、うん、コマーシャル中もすごく喋ったんだけど、うんうん、本番さ、なんかあんまり興味ないって感じでさ、ちゃんと読んどいてよ、ちゃんと進めてよみたいな感じで可愛かったんだけど、あの休み時間っていうか CM 中にさ、うん、あの黒柳さんって休みあるんですかって言ったら、そう、私ね、あるの、明日からね、夏休みなのって言って、うん、明日からって言うから、ちょっと調べしばらくして、私がさ、明日からっていうのは千の風になっての歌ですかって言ったら、なんか本人すごい嬉しかったみたいで、うん、そうなのよ、明日から休みなの、明日から私のお墓の前で泣かないでくださいって歌ってました。超可愛くないなんかあの黒柳さんといい、レミさんといいさ、ええ、レミさんのあの話ってしたっけ、番組にやってきて、某 BS 番組やってきたの、清水、うん、さんの番組、うん、私と水浦さんなんかとやってる番組があるんですけど、うん、それで偉い人がたくさんいるんだけど、うんうん、でレミさんがやってきて、これさ、なんていう番組、うん、あのテレビ局何っていう、うん、あのこれ BS ですよって言ったら、あ、よかったよかった、じゃあ BS だったらさ、誰も見てないからいいよねっつって、ひどくないですか。まあレミさん本当に何でも許される感じはありますよね。でレミさんがそれを、うん、誰も自覚してない感じがいいんですよね。そうですね、うん、あの私のものすごく霊感の強い友達が、うん、あんなに綺麗な魂の人はいないって言ってましたからね、うんうん、あんまりだった時もありますけどね、魂綺麗すぎて薄のらまたあんなこと薄のろって言ってましたからね。薄のろって言葉って、私死んだのかと思ったら生きてたんだよね、うん、でもレミさんの中にその薄のろって言葉の意味っていうか、僕らが感じてるものとはちょっと違うじゃないですか。え、そうなの？あのそこに黒いものはない。あ、そうそうだね、そうだね、薄のろなんて言葉は使っちゃいけないじゃないもんね、うん、僕ちっちゃい時に、あの小学校の時にですね、うん、Y 君っていう友達がいて、その子大好きだったんですよ。男の子なんですけど、ね、うんうん、小学校2年生なのかな、うんうん、尊敬してたの、うん、っていうか、なんかいいやつなんだ、愛くるしいやつだったんですよ、うん、でなんか作文を書けって言われた時に、うん、Y 君はまるでドブネズミのようだって書いたのね。で僕の中ではドブネズミっていうのが可愛いっていうイメージ、うん、別に何にもこう体がないっていうか、ブルーバーツじゃないですか、うん、本当にドブネズミみたいだったんですよ。なんかルックスがね、スがなそれはなんか子供っぽいそれがなんか壁に貼られて、 みんなの貼るんです。なんか友達のこと書けって言われて、うん、でそれをそのなんか父兄参観の時に、うん、その Y 君の親が見て、うん、激怒して、そのうちの息子をドブネズミ呼ばわりするとは何事だみたいな、結構問題になった、本当っていうことがありましたけど、お母さんが菓子折り持ってたみたいなことありました？覚えてないけど、ただ僕はなんでね、そんなに親が呼ばれるぐらいのことなのかってのがずっと分かんなかったんですよね。だってほら、ドブネズミみたいじゃないって子供だと言いそうだもんね。ドブネズミそっくりじゃん、これ指ささないの空気そうね、子供ってそうだよね。それがレミさんだね。そういう感じがしますよね、うん、レミさん確かにそうだね、レミさんな、うん、有名な話ですけど、ここもう何回も出た話かもしれないですけど、猫が死んじゃった話とかね。そうですね、うん、レミさんのあの面白話ベスト10って言ったら、うん、猫話3位ぐらいに入るよね多分これねそろそろあの死んじゃって庭に埋めて、そうそう、で1年ぐらい経ってから、うん、掘り返そうっていうふうに言い出した、うん、もうだいぶ死んだからいいんじゃないどんなふうになってるか見てみて、だいぶ死んだからいいんじゃない発想がやっぱ子供だよね見てみたいっていうのももう子供の発想ですもんね。どんなふうになってるか見たいって、見たいっていうのはね、うん、普通はやっぱりね、なんかもう絶対にもうアンタッチャブルっていうかね、うんうん、で和田さんがそれやめろって
もちろん制したらしいんだけど、この間聞いた話だとレミさんその後掘り返したらしいんですよ。本当毛がいっぱい出てきたバカすごいですね。でも毛が出てくるんだよ興味持ってんなじゃあ毛髪ってあんまりなくならないもんなんだ、うん、どうですかね。毛はよく伸び続けるっていう話もありますからね。動物の毛はそんなもんないでしょ動物は生きてても伸び続けないですからね。でもさ羊もそうだけど、うん、飼っても強いもんね。あ、そうですよね。あれ不思議だよね、うん、まあ、ある程度まで伸びたり止まるっていうのもね不思議ですけどね。本当だ。人間の毛はいくらでも無尽蔵に伸びるじゃないですか。そんなことないですよどっかで止まるのかもしれない。ごめんなさいね急に白いねどこで止まるの低い声でそりゃ足首くらいじゃないですか。すごい人でも紫式部なんていうの江戸時代のじゃないや、まあ、平安時代の貴族みたいな。あれはちょっと眉唾ですよ。いや伸びる、それは人間がちっちゃかったからだ。そうだ、それはおかしいでしょその話は。なんでよ。だってさ百人一首のデザインなんか、ええ、もう何メーターあんのその髪っていうぐらい伸びてんじゃん。だけどあれは日本人のサイズがおよそそうですね、うん、のっぽさんでも120センチ。それは人間の身長は決まってないけど人間の毛の伸びる長さ決まってるっていうことになる。それも不思議ですねそれないな。ないな。じゃあ、はい、眉毛だって本当はもっと、うん、眉毛とかさ耳毛とかじゃふっさふさしてる方が、うん、毛の自由があるってことになっちゃう。耳毛は不思議ですよね。何なんだろうな、あの構成の違い。お年を召されると耳が生えてくるじゃないですか。本当だ。決してギラギラしてる時代に生えてくるもんじゃないね、うん、なんですかねあれ。あ、何のメッセージなんですか、ね、あれは。だから毛が抜けるっていうのは新陳代謝だから、うん、その代謝が悪くなるってことじゃないですか。年を取る代謝が悪くなってから生え、逆にだから抜けないからどんどん伸びちゃう。うん、だから眉毛だってさ、いや私たちこういうこのぐらいでいいんです、5ミリぐらいのもんなんで、うん、そういう目なんでって感じじゃん。で耳の方はさ、え6センチみたいなどうしたオタクどうしたんですか。眉毛もだから本当はどんどん伸びるんだけど伸びる前に抜けちゃってるんじゃない。そっちの説ですか。うん、じゃあ、はい、そういうことでよろしいですか。今日はもうお開きですYeah, let's stop there before Mi-chan starts to mention nose hair.